何を作っちゃおう。始めよう。悪くないかも。
それはここ。ここにしよう。ここにしよう。すごいのできちゃうかも。特性はどれにする？こんな感じ。パパッと仕上げちゃおう。できた。新しいレシピって何を作っちゃおう。触媒勝負の結果はソフィーの勝利。本当ですか？ええ、ひいき目じゃなくてちゃんと品質を見て判断した結果よ。ブラスター、何か異議はある？いえ、ラミゼルの言う通りです。私自身気づいてました。まだまだソフィーの方が上です。まったく情けない話です。プラフト、ねえ、あ、待って、プラフト、待ちなさい、ソフィー。ダメよ、ソフィー、今あなたが行くのは逆効果よ。でも、ここは私が行くわ。大丈夫、任せて。いっちょっと、嫌われちゃったかな、私。そういえば町長のプラフトはうまくやれてるのかな。このことも相談したいし、様子を見に行ってみよう。
今日のご飯は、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 
今日のご飯は。ご飯は。ご飯は。
今日のご飯は、ご飯は、どこに行こうかな。どこに向かう？護衛は任せてくれ。よし。よく来たね。どれが欲しい？私だけ割引しちゃうよ。え、いいの？もちろんさ、ソフィーさんたちはすっかりお得意様だからね。ありがとう。じゃあこれからもたくさんお願いするね。出発。いた、プラフトだ。お仕事中なんだろうな。ソフィー、そんなところで見ていないで入ってきたらどうですか？うん？ソフ
フィーの気配は分かりやすいので近くにいればすぐに気づきますよ。ところで今は何をしてたの？今はロイテールについてまとめてある資料に目を通していました。そういえば結構大きい町だけど住んでる人はそこまで多くないよね。それは当然でしょうね。ここにいる人たちはみんなエルビーラの手によって一人一人呼ばれてきた人たちです。一人一人、そう考えると多いくらいかも。そんな人たちが少しでも自身の夢を叶えやすい街にすること、そのためにもやらなければならないことが山積みなのです。大変な仕事だね。手伝えることがあるなら何でも言ってね。そんなことよりもソフィー、私に何か話があるのではありませんか？え？本当私って分かりやすいみたいだね。実はさ、プラフタと錬金術、大方の予想はつきました。その勝負ソフィーが勝ったんですね。うん、でもプラフタがアトリエから飛び出していっちゃって、なんて未熟な。勝負に負けて逃げ出すなんて愚か者の極みです。追おうとしたらラミゼルさんが代わりに行くって言ってくれてよかったのかな。いえ、ラミゼルの判断は正しいです。昔の私はその変にプライドが高く負けず嫌いで気難しいところがあって、すみません、昔の私のせいで嫌な思いをさせてしまって。ううん、そんなことないよ。私が知らないプラフタのいろんなところを知れてちょっと嬉しいから。私はたまらなく恥ずかしいですが、とりあえず少し話をしませんか？せっかく来てくれたのですし。うん、プラフタと話したいことたくさんあるんだ。だいぶ時間が経ちましたね。ソフィー、そろそろアトリエに戻った方がいいですよ。向こうのプラフタも帰ってきてるかもしれないし。そうですね、戻ってるといいのですが、あの頃の私は変に頑固なところがあったので。きっと大丈夫だよ。あのさ、またお話ししに来ていいかな？ソフィー、変な遠慮はいりません。家族だと言ってくれたのはあなたでしょ？うん、また来るね。頑張ってね、プラフタ。こんにちは。何を読んでるんですか？ああ、これはね、エルデビーゲに暮らしている、もしくは暮らしてた人たちの資料。もしかして全部まとめてあるんですか？そうよ、住民についてしっかり把握しておかないと何かあった時に困るでしょ。例えばみんなからは帰ったと思われてるけど実はこっちで行方不明になってただけとかね。そんな人が出たりしないようにこうやって一人一人管理しておく必要があるのよ。言われてみれば確かに。ま、こういうのは得意だから私は構わないんだけどね。お店の仕事よりもこういう資料をまとめる方が面倒な気がするのに、どうして好きなんですか？前も言ったけど、もともとこういうの好きなのよね。好きが高じて
元の世界では仕事にしてたくらいだし。もしかして歴史学者さんだったとか？似てるけどちょっと違うのよね。ソフィーちゃんは見聞院って知ってるかしら？見聞院ですか？いえ、聞いたことないです。そっか、まあ歴史資料とかに興味ないとあまり関係のない場所だもんね。見聞院っていうのは歴史資料館みたいなところよ。まあ歴史以外にも魔物、地理、古代の文献とかありとあらゆる資料を管理している組織なんだけどね。私そこの筆頭司書やってたのよ。あ、ちなみに歴代最年少よ。よくわからないんですけど、すごく偉い人だったってことですか？偉いかどうかはわからないけど、そうね、膨大な資料の管理責任がある国からも重視された役職って感じかしら。すごいじゃないですか。まあそんな仕事だったから休みを取れないくらい忙しかったわけでね。あの頃に比べればこれくらいお遊び同然なのよ。みんなのことだけまとめればいいんだしね。人は見かけによらないでしょ。ま、せっかく来てくれたんだしお茶くらいは出すわね。情報をまとめるのが得意なわけだよ。けど、そんな人がどうしてずっとここにいるのかね。どの依頼を受けようか。よし、これなら任せたわよ、ソフィー。どこに向かう？護衛は任せてくれ。どーんとい。見つけた。こんなところにいたのね。やっぱり気になる？ソフィーに負けたこと。私は信じていました。ここ最近の出来事を通して以前の自分よりも少しは成長できたはずだと。なのに私はソフィーに負けました。勝てませんでした。私は何かが欠けているんです。そうかしら。私にはそうは見えないけど。ですが現に私はソフィーに勝てません。それに前にあの子が作った魂を取り込むような道具、あんなもの作れる自信がありません。それどころか思いつきもしなかった。私はソフィーに勝てる気がしない。あのさ、ちょっと聞きたいんだけど、錬金術で勝つことってそんなに大事なの？私はあなたたちに比べると錬金術師としての腕は大したことないわ。けどそれでも私がやりたいと思ってること、夢が消えたりするわけじゃないんだから。夢？
ええ、だって錬金術師って大抵錬金術を使って何かをしたいって夢を持ってるものでしょ。その夢は誰かとの勝負で負けたからって消えるものじゃないと思うし、クラフタだってそうでしょ。それにね、クラフタは何かが欠けているわけじゃなくて見失ってるだけだと思うの。見失ってる？ね、もともとクラフタの中にあったとっても大切な思いをね。教えてください。それは一体何なんですか？悪いけど私にもわからないわ。それにプラフタが経験したことを通して自分で気づかないと意味がないの。私が自分で？不安かもしれないけど大丈夫、プラフタなら絶対に見つけられるはずだから。私はそう信じてる。あなたなら絶対にやれるってね。その期待裏切ってしまうかもしれませんよ。裏切らせないわ、私が一緒にいる限り絶対にね。どうやら私にはソフィー以外にも超えなければならない人がいるようですね。ありがとうございます、ラミゼル。絶対にいつか私自身の夢を。町長さんが来てくれて本当助かったわ。こんなにのんびりしたの久しぶりかも。ブラフタが来るまではラミゼルさんが町長の仕事をやってたんだよね。まあね、とは言っても町長さんみたいにきっちりいろんなこと。ラミゼルさんそういうの苦手だよね。そうそう、大正解。根が大雑把だからね、私。だからソフィーたちが来てくれて助かってるわ。いつも、プラフタが納得するまでかな。エルビーラがあっちとこっちじゃ時間の流れが違うから心配しなくていいって言ってたし、それに私ももう少し。ん？なんでもない。二人とも最近だらけすぎじゃないですか。いや、久しぶりにのんびりした時間だなと思ってね。こっちに来てからずっと動きっぱなしだったから、たまにはのんびりした時間も欲しいな。何がのんびりした時間ですか。ラミゼル、あなたには抱えている依頼があるでしょ。ソフィーは未来の私から公認錬金術師になるための修行をするように言われているはずです。さあ、怠けるのはおしまいです。すぐに動いてください。ほら、元気になりすぎちゃったわね。うん、町長のプラフタが二人になっちゃったみたい。すみません、勝手に入ります。ノーム君、どうしたんですか。突然すみません、町長からの伝言です。大至急皆さんに集まってほしいとのことです。プラフタが大至急？どうやらただごとじゃないらしいわね。わかりました、二人ともすぐに向かいますよ。よろしくお願いします。へへ、どこに行くんだ。どーんと行きましょ。
暗いので足元には注意してくださ。なんでもありません。厄介なのが出やがったぜ。オーラの弱点が分かりました。任せてくれますか。ソフィー、一緒に行きましょう。攻撃、それで誰も逃がしません。やります。弱点をつくチャンスかも。外さねえよ。そらそらそら。決める。あんなよ。後ろに隠れて。嫌な予感がする。行きます。敵の動きに注意して。せーの、これで終わり。オーラを解除できそうだね。一気に攻撃しよう。逃がしません。終わりです。後ろにいるからな、クラフター。狙い撃ちです。一歩しかないな。強くなれ。少しという強くなれた気がします。どこに行こうかな。よし、行こう。商売にアレットさんとはおさらばよ。これからはアレットちゃん、どうかしたの。ソフィーさん、見てよ見て見て、超すっごい古文書って。うわ、見たことない文字だ。アレットちゃん、こんなの読めるの。当然、一攫千金を狙うといえば大昔のお宝。大昔のお宝といえば古文書に書かれた隠し場所。そんな古文書に出会える日がいつ来てもいいように文書解読の勉強はしてたんだ。すごい。けどそういうのって身につくまですごく時間かかるんじゃ。エルデビーゲに来てなかったらまずできなかっただろうね。ほんとアレットちゃんのお金に対する執念には感心させられるよ。それで
その古文書には何が書かれてるの？慌てない慌てない、すぐにこの私が解読しちゃうからね。この文字なら似たの知ってる。だとしたら早く早く、なんて書いてあるの？未来の僕へ、大人になった僕、元気ですか？お医者さんになれましたか？僕は毎日たくさん勉強をしています。覚えていますか？これを書いている時の僕を。え？きっとこれからもたくさん勉強して病気に苦しむ人たちを助ける立派なお医者さんに。ってなんじゃこりゃー、未来の自分に書いたお手紙じゃん。宝の隠し場所が書かれてるって言うからめっちゃ高額で買い取ってやったのに。こら詐欺師、よくも私を騙したな。中身確認してから買い取ればよかったのに。向かいますか？さあ、行くとします。